にちは。今回の動画は新しい家族をお出迎えするっていう動画なんですけど、一応ルイがブラックタンっていう毛の色をしてるんですけど、今回新しく家族に迎える子はチョコタンって言って、ちょっと茶色のドーベルマンの子になります。で、今日で生後57日かな、経ってて、今日を当日に断地するっていう、まあ、耳を切るんですけど、で、当日その一応ドーベルマンで知り合ったその方に静岡まで、まあ神奈川やったかな、で生まれたんですかね、千葉か神奈川かなんかそこら辺で生まれたんですけど、一応間まで来てくれるみたいなんで、静岡サービスエリアに向かってます。前は一応私がチャレンジャーっていう車乗ってて、まあ、チャレンジャーの動画10万再生ありがとうございますありがとうございます。チャンネル登録者数も結構増えてきて2000人超えました。イエーイ、拍手できる、イエーイ、ありがとうございます。で、チャレンジャーのV8 ヘミエンジンってあるじゃないですか、それのヘミエンジンから取ってヘミっていう名前にしました多分なんか人と被らんやろなって思いつつ、なんか自分の好きなものやし、で、ルイもルイヴィトンのルイから取った名前です。ルイヴィトンが好きなんで、私がルイとヘミでよろしくお願いします。まあチャレンジャーじゃないんですけど、ちょっとチャレンジャー燃費悪いし乗り心地悪いんで、静岡まではきついなみたいな、私が運転するのきついなって思って、今日は、まあ、うち63、あ、また紹介するんですけど、ベンツの S63 とダッチチャレンジャーと、これ GS、 レクサスの GS っていう車があるんですけど、まあ、一番 GS が乗りやすいから今日チョイスされました。まあ、63はちょっと汚せないんで、まあ、なんか16万キロ走ってても1回も潰れてないんで、なんかさすがレクサスって感じやなって、さすが国産トヨタ様様ですね燃費もめっちゃいいし、燃費もめっちゃいいし、なんかほんまに、まあ、私車やってるし、車関係やってて、多分いろんな車乗ってるんですよ、もう、まあ、人以上に、そこら辺の人よりかはいろんな車乗ってて、まあ、このレクサス GS が多分トップ3ぐらいに入るぐらい乗りやすいです。なんで初心者さんめっちゃおすすめ、 GS はあと乗りやすかったんがミニバンではボクシーかな、トヨタのボクシーがそれましたが、 GS の紹介をこれぐらいにしといて、静岡サービスエリアに向かっていきます。静岡サービスエリアに着きました。ちょっと早めに着いたんで、今からヘミ君待っていきます運転疲れたちょっとサービスエリア行ってきます。気になるな、帰ってきました。この子が我が家のニューフェイス、ヘミくんです。ルイ、ちょっと見えない、ルイちっちゃいな、ルイ気になるな、ルイするのとか、まあ、様子見てから
合わせようかなって思ってます。ルイが9月24でヘミが1月19日生まれなんで4ヶ月3ヶ月差くらいかな。でお兄ちゃんやな。